答えてください。その、はい、もう一度先ほどのご質問ですから、まあ、いわゆる1ヶ月ルールは天皇陛下への謁見の願い出が謁見希望日の間近に行われること自体が望ましくなく、さらにご日程調整にも支障を来すということのために設けられたものであり、天皇陛下の生理用の問題とは直接的な関係はないというふうに認識をしております。官房長官、官房長官、ちょっと待って、じゃあ官房長官、官房長官、今外務大臣が、ご答弁された、そういう流れでやっておりまして、天皇陛下の性的利用云々ということではございません。谷役君、今の官房長官のご答弁も納得できないんですね。そうしますと天皇のこの、まあ、こういう言い方は大変いい方かどうか分かりませんが、天皇が政治的に利用されてしまう、こういうことを防ぐルール、こういうものは何か今の政権でお考えなんでしょうか。平野内閣官房長官、問い方を変えましょう。ないんでしょうかと、まあ、いうふうにお問いかけしましたが、先ほど前の政権であっただったではどうだったのかというようなご反論といいますか、そういうのもありましたね。じゃなくて良いとお考えなんでしょうか。平野内閣官房長官。そういうことがないように周知を徹底して運用をしなければ、運用というよりもそういうふうに取り扱わなければならないと、こういうことでございます。谷垣君、周知を集めるというのはいいですよ。周知を集めるのはいいけれども、私が危惧するのはその時その時の周知で場当たり的に運用されるということを恐れるわけです。やはりきちっとしたルールが必要だと、これは私はね、お認めになった方がいいと思うんですよ。いかがでしょうか。平野内閣官房長官。改めて、申し上げますが、政治的な影響を持つことがあってはならないと、こういうことでありますし、あくまでも個別の問題としての判断に、委ねると、こういうことであります。谷垣君、そこが納得できないんですよ。個別の問題として整理しようとされると、いろいろその時個別個別でね、いろんなことが出てくるんですよ。で、私はね、ここで申し上げたいのは、やはり天皇と政治の関係をね、もう少し歴史的に見ていただく視野が必要だと思うんです。で、その場当たり的な解釈というのは、その時その時の流れの中で、あの時に天皇の政治利用の先駆けを作ってしまったと、こういうようなことにもならないとは限らないんですよ。それで私は改めてその政府の統一見解、これはね、私は率直に申し上げますと、官房長官にもお問いかけするのはお気の毒だなと思うんですよ。つまりこれはある意味では、そういう憲法や何かのある意味でのきちっとしたですね、法律分離的な解釈というようなものを踏まえた上で、ルールになるようなものを作らなきゃならないわけでしょう。で、私はだから2つ申し上げたいんですよ。1つはやっぱり問題によってですね、政治家がお答えになった方がきちっとお答えになれる問題と、それから内閣法制局長官が問題をしっかり整理された方がみんなが納得して先に進みやすい問題と、それぞれあるじゃないですか。やっぱりそのことは柔軟にお考えになったらどうか。だから法制局長官も場合によったらきちっとやっぱり出さないなんていうことではなくてですね、使われたらいかがでしょうか。これが一つ。それからもう一つ、必要が先ほど申し上げたような、おっしゃったようなですね、なんて言うんでしょうか、場合場合で個別に判断するのか、それとも一つのルールを作っていくのか、そういうことに関して法律的な検討も加えた上で内閣の統一見解を出していただきたいと存じます。
今の委員のおっしゃった第2点についてお答えしたいと思います。まあ、委員ご自身も言われたように、公的行為というのは非常に多様な内容を含むわけでございます。で今議論しているのは、そのうちの外国賓客の越権についての議論でございます。この外国賓客の越権につきましては、どなたと会っていただくかということは、これはまず決めないといけないわけです。これ決めるのは政府であります。まあ、基本的には外務省ですが、まあ、政府として責任を持って決めた上で、宮内庁に対して越権願いを出すということでございます。したがって、それをルールといえばルールですけれども、それ以上に具体的なルールというのは考えにくいことで、委員がどういうことを持ってルールとおっしゃっているのかですね、ルールとしては政府が責任を持って越権すべき人を決めて、そして宮内庁に対して越権願いを出すと、まあ、こういうことがあえて言えばルールかと思います。大学君、今、外務大臣はね、外交案件の立場からお答えになった。しかし外務大臣もおっしゃいましたように、決して公的行為っていうのは外交案件だけではないですよね。でそれ広くそういうものにわたって、やっぱり何か考え方の基礎ってあるんじゃないでしょうか。個別個別にケースバイケースで考えるんだということで本当にいけるんですか。私はその点をきちっと、いや、そうあくまでそういくんだっていうなら、その政府の統一見解出してくださいよ。それでそうではないんだと、やっぱり一つのルールを持って考えるんだっていうなら、政府のそういう統一見解を出してくださいよ。そのことを私は求めたいと思います。いかがでしょうか。先ほど官房長官の方から後日内閣としての考え方を出していただきます、こういうことでございますので、今の谷垣委員のご指摘を踏まえて、内閣としてきちっとお答えをするようにしていただきたいと思います。谷垣君、委員長からそういうお裁きをいただきました。官房長官、それでよろしいですね。内閣官房長官。理事会で、ご協議いただいた、ことに私は従いたいと思います。私が今官房、座ってください。どうぞ座ってください。重ねて委員長として申し上げます。先ほど官房長官自らが後日お答えをします、こういう発言がございましたので、それを受けて委員長として内閣としての考え方を官房長官申し上げたとおりにきちっとお答えをするように、こう私委員長として要請をいたします。委員長が、申されましたので、そのことを踏まえて、お答えを出すようにいたします。委員長のご指示のとおり、政府としての、見解考え方を出します。谷垣君、じゃあきちっとした政府の見解をいただけるということで、次に進ませていただきます。